今のうちに行ってほしい。都心からたった1時間の絶景カフェと大自然遊び。体力お化けとお出かけ、アメコです。夏におすすめのここ、新緑のトンネルを抜けると、美しい渓流を眺めながら、甘味を楽しめるテラスカフェがあるの。すぐそばの階段を降りると、水遊びができて、川底までクリアな水には、魚も泳いでる。ひんやり気持ちいい。浅瀬も多いから、小さな子でも遊びやすいよ。お弁当をテイクアウトして、川辺でピクニックもできちゃう。小腹が空いたら、南アルプス天然水の絶品かき氷も食べられる。都会の喧騒を忘れて、大自然パワーを肌で感じて、清流を遊び尽くせる。日帰りでも大満足。夏に行きたいここは、秋川渓谷。